皆さん、こんにちは。随分涼しくなりましたね。コロナも少し落ち着いてるかなと思いますけど、またぶり返しそうな気配がして注意が必要ですね。それじゃあ、秋の景色を描いてみたいと思います。景色と言いましても、色で表現したいと思います。まず、面相筆で。さあ、どういうものを描くんでしょうかね。一本の木を描きます。面相筆で薄く自由に円を描いてみます。そしてこの中に秋の色といえば朱色、黄色、黄土色、茶色をイメージに描きますね。それでまず朱色ですね。オレンジをこの円の中に自由なタッチで描いてみてください。私はこういうふうに絵の具を置きます。面白く楽しく描いてください。タッチは自由ですからこういうふうに置いてくださいね。そして黄色も置いてみましょうか。黄色はちょっとここら辺でしょうか。ちょっとオレンジがかりましたけども、非常に華やかな木です。そしてちょっとアクセント入れるように黄土色と、黄土色をちょっとこうして入れるとまた立体感も出ていいかと思いますね。はい、これで終わりです。でここで乾くのを待ちますので、もし乾くのを待ってこれはもう落ち着かないわと思いましたら、もう一枚描いてみてください。乾く間にもう一枚描きます。今日は二刀流でやってみましょう。簡単ですから。脇へ置いといて、次は少しこういうふうに細長い木にしてみましょう。先ほどの黄色が残ってますので、次はタッチをちょっと変えてみます。大胆にねしてみましょう。そしてこういう赤い色を
体これは何だと思いでしょうけども、これがまた楽しいんですね。こういうふうに色がにじんでいっても結構です。こう二刀流でこういうふうになりました。さあ、半乾きになってきましたので筆を洗って太い筆で濃い墨をたっぷりつけますね。そして先っちょの方の無駄な墨を取って、この周囲をかすれた方がとても芸術的で良くなります。この最後パッと跳ねますね。そしてここで幹を描きます。濃い墨で、ちょっとここ濃い墨でこういうふうに幹を描きます。じゃあ次がとても楽しいんで、少し濃い朱、この朱の色に薄墨を少々混ぜます。薄墨を少々混ぜます。濃いこういうふうな色に仕上げます。それで濃くしましょうか。オレンジ混ぜてちょっと濃くなりましたけれど、全く真っ黒になっちゃいましたねそれでこの面相筆で細く葉を描いていきます。これも自由ですよ。こんな感じです。こういう感じね。白い部分ももう自由に上下横縦斜めいろんな刃をこうして書き込んでいきます。集中しますからとても心が穏やかになりますよ。簡単なようですけれども結構手が込んでるんですね。
差し上げるんですから、それとも自分の家に飾っておきたいとお客様がいらっしゃったら、目が目に入りますよね。毎日見る自分の絵も心豊かになるように、したいものですね。はい、ちょっと下の方に濃い色を持ってきました。はい、これで結構ですね。さあ、そして次は枝をちょっと入れます。全部仕上がりました。このようになりました。はい、枝を入れますけれども、ちょっとご覧になってくださいね。スーッとしてところどころにこういうふうに入れます。葉の間から見える感じにしてこういうふうに描きますね。その方がごく自然ですから。はい、これで仕上がりました。で、最後にどういう色でも結構ですから、ここにさーっと、ここ今撫でますね。たっぷりの水でこういうふうにしますと、これ墨がきますね。これがとても良い感じを与えますので、にじみが出ます。自然に美しい一つのタッチができますね。そして言葉を入れます。秋になるとなんとなくふっと心が懐かしかったり、会いたいなと思ったり、美しいことを思い出したり、父のことを思い出したり、両親のことを思い出したり、子供たちのことを思ったりしますよね。それで思いは秋風に乗せてとします。はい、粘相筆で力を抜いて描きますと走ります。筆が走りますね。さあ、ここがいいですね。印の押すことところもとても大事です。絵の最後のおへそにあたりますから。さあ、これで結構です。そしてこれは秋ですね。これの応用として、これは春です。心は緑の風に乗せて。そして冬です。冬は静かに冬ごもり、
この部分は白いクレヨンでなぞってあります。そしてその上から色を塗りますとこういう感じになります。はい、以上です。皆さん頑張ってくださいね。いろいろ試してみてくださいね。2枚目はこのようにできました。葉の枚数は少なくして、また同系色のオレンジにしてみました。皆さんもいろいろなアイデアで工夫してみてください。描いてみてくださいね。そして皆さんに喜んでいただいてください。それじゃあまた今度。オレンジ系統の色をたくさん使いましたので、お着物は赤色にしてみました。きっとお部屋も明るくなるかと思います。それじゃあごきげんよう。